ー雑学。今回は国民的 RPG ことドラゴンクエスト、ドラクエの売り上げをランキング形式で紹介するのだ。リメイクの続、第11位、ドラゴンクエストシリーズ初のオンラインゲーム、ドラゴンクエスト10目覚めし5つの種族、121万本。第10位、記念すべき第1作目、ドラゴンクエスト、150万本。第9位、仲間キャラが初登場、シリーズ屈指の難易度を誇るドラゴンクエスト2悪霊の神々、240万本。第8位、結婚システムが話題に、今でもビアンカ・フローラ論争があるほど、ドラゴンクエスト5天空の花嫁、280万本。第7位、初のオムニバス形式で進むドラクエ、ドラゴンクエスト4導かれし者たち、304万本。第6位、 PS4、3DS のマルチプラットフォーム、 2D モードも搭載された 3DS ドラゴンクエスト11、過ぎ去りし時を求めて、315万本。第5位、 SFC 最後のドラクエ、ドラゴンクエスト6幻の大地、320万本。第4位、 PS2 用ソフト国内最多売り上げ、 3D グラフィックを採用、ドラゴンクエスト8空と海と大地と呪われし姫君、332万本。第3位、社会現象にもなった、まさに伝説の作品、ロトシリーズ完結作、ドラゴンクエスト3そして伝説へ、380万本。第2位、 PS 用ソフト国内最多売上、ドラクエ狩りが話題に、ドラゴンクエスト7、エデンの戦士たち、417万本。第1位、当時のサードパーティ製ゲーム売上日本一、ナンバリング初の携帯ゲーム機専用ソフト、ドラゴンクエスト9、星空の守り人、437万本。ナンバリングタイトルはすべてミリオンセラーを記録、シリーズ累計は6000万本を超える超人気シリーズ、まさに国民的 RPG なのだ。ご視聴ありがとうございますなのだ。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。